ハバククの生涯、ただ信仰のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ハバクク書1章16節から24節までです。하박국의 삶이란 제목, 오직 믿음이라는 제목으로 하박국 1장 16절부터 2장 4절까지 말씀을 나누겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。主よ、あなたは昔から私の神、私の聖なる方ではありませんか。私たちは死ぬことはありません。主よ、あなたは裁きのために彼を立て、岩よ、あなたは叱責のために彼を据えられました。あなたの目はあまりに清くて、悪を見ず、労苦に目を留めることができないのでしょう。なぜ裏切る者を眺めておられるのですか。悪者が自分より正しいものを飲み込むとき、なぜ黙っておられるのですか。あなたは人を海の魚のように、治めるもののない這う虫のようにされます。彼はこのすべてのものを釣り針で釣り上げ、これを網で引きずり上げ、引き網で集める。こうして彼は喜び楽しむ。それゆえ彼はその網に生贄を捧げ、その引き網に香を焚く。これらによって彼の分け前が豊かになり、その食物も豊富になるからだ。それゆえ彼はいつもその網を使い続け、容赦なく諸国の民を殺すのだろうか。私は見張り所に立ち、砦にしかと立って見張り、主が私に何を語り、私の訴えに何と答えるかを見よう。主は私に答えて言われた。幻を板の上に書いて確認せよ。これを読む者が九死として走るために。この幻は定めの時について証言しており、終わりについて告げ、まやかしを言ってはいない。もし遅くなっても、それを待て。それは必ず来る。恐れることはない。見よ、彼の心はうぬぼれていてまっすぐでない。しかし、正しい人はその信仰によって生きる。 아멘. 주님께서 옛날부터 계시지 않으셨습니까? 나의 하나님, 나의 거룩하신 주님, 우리는 죽지 않을 것입니다. 주님께서는 우리를 심판하시려고 그를 일으키셨습니다. 반석이신 주님께서는 우리를 벌하시려고 그를 채찍으로 삼으셨습니다. 주님께서는 눈이 맑으심으로 악을 보시고 참지 못하시며 폐역을 보고 그냥 계시지 못하는 분입니다. 그런데 어찌하여 배신자들을 보고만 계십니까? 악한 민족이 착한 민족을 삼켜도 조용히만 계십니까? 주님께서 백성들을 바다의 고기처럼 만드시고 다스리는 자가 없는 바도 피조물처럼 만드시니 악한 대적이 낚시로 백성을 모두 낚아올리며 그물로 백성을 사로잡아 올리며 쟁이로 끌어모으고는 좋아서 날뜁니다. 그러므로 그는 그 그물 덕분에 넉넉하게 살게 되고 기름진 것을 먹게 되었다고 하면서 그물에다가 고사를 지내고 쟁이에다가 항을 살라 바칩니다. 그가 그물을 떨고 나서 고 이어 무자비하게 무백성을 죽이는데 그가 이렇게 해도 되는 것입니까? 내가 초소 위에 올라가서 서겠다. 망대 위에 올라가서 나의 자리를 지키겠다. 주님께서 나에게 무엇이라고 말씀하시는지 기다려보겠다. 내가 호소한 것에 대하여 주님께서 어떻게 대답하실지를 기다려보겠다. 주님께서 나에게 대답하셨다. 너는 이 묵시를 기록하여라. 판에 똑똑히 새겨서 누구든지 달려가면서 읽을 수 있게 하여라. 이 묵시는 정한 때가 되어야 이루어진다. 끝이 곧 온다는 것을 말하고 있다. 이것을 공연한 말이 아니다. 비록 더딜지라도 그때를 기다려라. 반드시 오고야만다. 늦어지지 않을 것이다. 마음이 한껏 부푼 교만한 자를 보아라. 그는 정직하지 못하다. 그러나 의인은 믿음으로 산다. 아멘. アメン。世界一の皆様愛しています. 사랑합니다. 예, 고생이마. 사랑합니다. 私たちエデン福音教会は同人ピデス号という船と
船という、船を、用し、円組みしました。もちろん、実際に私たちに所有してはありませんが、この船は約、100億の以上の価値があります。でも、私たちのように祈るという意味で養子縁組したのです。ピデスとは信仰という意味です。今日私たちがただ信仰というののタイトルでメッセージを見ています。中世において救済論に一つの変化が起こります。サンピエールと大聖堂を建設するため、ローマカトリックの免罪符を売り始めました。うん、効果が免罪の箱の入れると、チリンと音がなれば、死んだ魂が煉獄から、煉獄から天国へ移されると信じられていました。でも、改革協会は、人間が死んだ後で、天国と地獄、二つしかあります。でも、カトリックは、天国と地獄の間に煉獄があると信じています。また、人々に信仰と共に行いてよって、救いを得ると教えました。映画、ルターを見ると、マルティン・ルターがひざまついて、サンタスカラを登る場面を出てきます。道中で彼は、それが違うと気づき、免罪符の紙をぐちゃぐちゃにする姿が描かれています。ルタはアウグスティヌス修道院で生活していた時、住民の解決について多くの悩みました。彼は何度も自分の国会祭司であるポンスタピウチを尋ねました。私が今苦しんでいますとこの場面があります。それでも罪からの救いについて関心を持つことができませんでした。今日の聖書箇所に登場するハバククも罪、しかし南ユダ民族全体が神の立法通りに生きていないことを神様に訴えます。一章、二節から四節のように嘆きながら祈ります。その中で三節の前半がその祈りの核心です。先生よろしくお願いします。はい。なぜあなたは私に災いを見させ、労苦を眺めておられるのですか。 어찌하여 나의 불의를 보게 하십니까? 어찌하여 악을 그대로 보기만 하십니까? 罪を見て苦しんだということは、彼が神様の御言葉に基づいて生きていたの証拠です。さらに驚くべきことは、彼が今神様に抗議しているということです。2節でハバククはなぜ祈りを聞いてくださらないのかを神様に不満として訴えます。どの時代にあっても神様の人々が世を見ると嘆かわしい現実があるものです。今、韓国の大抵のクリスチャンがこのような心を持っています。しかしこの時、ハバククとルタのように見失ってはならないものがあります。それは神の御言葉です。
4節でハバククはそれゆえ立法は眠り、裁きはいつまでも行われません。悪者が正しい人を取り囲み、裁きが曲げて行われていますと祈ります。율법이 해이하고 공의가 아주 시행되지 못합니다. 악인이 의인을 협박하니 공의가 왜곡되고 말았습니다. 미고 토바니 모토지 때 카미사마니 사켄데 이르노데스. 루타모 마다 카미사마노 미고토바오 목쇼 시나가라 쯔미카라노 스쿠이노 몬다이오 칸가에 주즈케 마시다. 카미사마카라 메구미오 우케 救われた人々に与えられたものがあります。それは今や神様の民としてどのように生きるべきかというと言います。その時、私たちに救われるのが信仰の問題です。信仰によって生きるということです。なぜなら、信仰がなければ、私たちは神よりも世に目を向けるものになってしまうからです。ところが、今日私たちが読んだ聖書箇所の中で、ハバククはもう一度嘆きに違い祈りを捧げます。ハバククは現在の南ユダの状態を海の魚や収めるもののないよよハウムシのようにようだと言います。そして、その南ユダがバベロンの前で、釣り針で釣り上げ、これを網で引き釣り上げたと言います。さらにバビロンはそれを喜び、楽しんでいると言います。ハバククはここでそれが神の正義と公義にかなっているのかを問います。つまり、ユダの民も悪いか、それ以上に悪いバビロンが南ユダを攻撃することが正しいのかという問いです。私たちはよう生きる中で、このようなことをよく目にします。イムリョ氏の韓国の有名な創設家ですけど、創設、我らのいい肘かんだ栄光には力でクラスメートを支配する音速帝という人物が登場しました。彼は勉強ができるという理由だけで、先生から絶対的な信頼を得ています。創設の中で音速帝は先生のみたいの姿が見えます。しかし彼は自分の実力ではなく、クラスメートより強い力によって成績を操作します。ある人は国語、ある人は数学、ある人はもう自然のいろいろなことを任せました。先生はその裏の顔を知らず、彼の全面的に信頼してクラスを任せます。このようなことは創設中の中だけの話ではありません。KBSドラマ、夫婦クリニック、愛と戦争があります。この番組の放送作家たちはドラマなので、水準をかなり下げていると言います。このドラマの物語の大抵は裁判所の離婚の時の話です。実際にテレビドラマよりはよりかにひどいと言われています。なぜこのような現象が起こるのでしょうか。
イエス様はヨハネの福音書で、この世の支配者は悪魔だとおっしゃいました。つまり、堕落した人間の背後には、さらに悪い悪魔がいるということです。しかし問題は、そのような困難の中で、神様はイスラエルの民が神様のもとへ立ち返ることを願っておられるということです。すなわち、神様から来られしめは、単なる来られしめではなく、神の民が立ち返ることを願う御心が込められています。信仰の回復を語っているのです。まるで四式の民の姿が現れることを望んでいるかのようです。四式のイスラエル民は堕落しましたが、困難な状況に置かれると神様に叫び求めました。助けてくださいと叫びました。しかし、ハバククの時代にはそのような姿すら見られません。もっとこの滅亡、バビロンによって滅亡のよりも、四式の時代がもっと良いの時代ですよ。もちろん、バビロンは神様を知らないので、今日の聖書箇所のように自分たちの道具である網や投網を拝む姿が見られます。しかし、イスラエルはそうであってはなりません。ところが、残念なことに、エゼキエル書8章を見ると、神殿の中で空条礼が行われ、女たちはダンムス礼拝を崇拝している姿が出てきます。エレミア書を見ると、国が滅びたかかわらず、人々はエレミアに向かって、私たちが天の女王に生贄を捧げ、それに注ぎの不動酒を注ぐのをやめた時から、私たちは万軍に遅くし、剣と飢饉に滅ぼされた。예를 우리가 하늘 여신에게 제물을 살라 바치는 일을 그치고 그에게 술제물을 바치는 일을 그친 뒤부터 우리에게 모든 것이 부족하게 되었고 우리는 전쟁과 기근으로 죽게 되었소. 또このように語りながら神様を礼拝して祝福がなかったと抗議しました。今日の私たちは信仰的に見て悪い環境の中にいるのではないでしょうか。福音を伝えても人々の耳にはイヤホンが差し込まれ、全く聞こえない時代を生きています。たとえ福音を聞いたとしても、あなたたちクリスチャンこそちゃんとしなさいと言われる時代です。皆さん、この声を聞こえますか？神様の恵みがなければ、神様への信仰を持つことはできません。生徒の皆さん、神様が私たちにリバイバルの恵みを与えてくださるよう祈りましょう。ハバククもそのような思って祈ったのです。ハバククはこの祈りの後、神様の答えを待ちます。その表現が2章1節に記されています。先生よろしくお願いします。はい。私は見張り所に立ち、砦にしかと立って見張り、主が私に何を語り、私の訴えに何と答えるかを見よう。 내가 초소에 올라가서 서겠다. 망대에 올라가서 나의 자리를 지키겠다. 주님께서 나에게 무엇이라고 말씀하실지 기다려 보겠다. 내가 호소할 것에 대하여 주님께서 어떻게 대답하실지를 기다려 보겠다.
これが信仰の持つ人の姿です。祈りながら神の御心を待つのです。自分の考えでは、神様が何か間違った判断をされているように思える時であっても、ハバクグのように神の答えを待つことが必要です。最近の韓国教会は、この点があまりうまくできていないように思われます。私たちの人間的な考えが先立つことが多いです。ある人々はこう言います。このままでは大韓民国が共産化するのに、祈ってばかり言ってもどうするのですか？このことを大いに聞きました。しかし私たちは神様もご自身の御心を必ず成し遂げられる方であることを覚えなければなりません。何ユダが滅亡した後の歴史はこのようでした。南ユダはバビロンによって、バビロンはメディア・ペルシアによって、メディア・ペルシアはギリシアによって、ギリシアはローマによって次々に滅びました。しかし、永遠の滅びない一つの国がありました。ダニエル書2章45節です。先生よろしくお願いします。はい。あなたがご覧になった通り、一つの石が人手によらずに山から切り出され、その石が鉄と青銅と粘土と銀と金を打ち砕いたのは、大いなる神がこれから後に起こることを王に知らされたのです。その夢は正夢で、その解き明かしも確かです。 아무도 돌을 떠내지 않았는데 돌 하나가 난듯이 날아 들어와서 새와 노새와 진흙과 은과 금을 으깨는 것을 임금님이 보신 것은 위대하신 하나님이 앞으로 일어날 일, 임금님께 알려주신 것입니다. 이 꿈은 그대로 이루어질 것이고 이 해몽도 틀림없습니다. このように、カデザル、ナエザル王の夢は、バベロンから始まり、ローマのその後の国々が一つの国によって、痕跡すら残さず消えることを語っています。今、皆さん考えてみましょう。この国の名前は今の地図の中でありますか？その表現が一つの意思が一手によらずです。아무도 돌을 떠내지 않았는데. その意思がこれらの国々を後方もなくします。その意思こそ私たちの主イエス・キリストです。私たちはそれを見て信仰を守りながら生きていかなければなりません。イエス様はルカの福音書23章28節でこのようにおっしゃいました。先生よろしくお願いします。はい。しかしイエスは私たちの方に向いてこう言われた。エルサレムの娘たち、私のことで泣いてはいけない。むしろ自分自身と自分の子供たちのことのために泣きなさい。 예수님께서 여자들을 들여다보시며 말씀하셨다. 예루살렘의 딸들아 나를 두고 울지 말고 너희와 너희 자녀를 두고 울어라. 아멘. この見言葉は神の御国を成し遂げて、遂げていく中に多くの悲しみが生じうることを示しています。その時に必要なのがまさに信仰なのです。神はハバクグに与えられます。そしてその答えはハバクグ一人だけが知るのではなく、全世界の人々が知るべきだと語られました。幻を板の上に書いて、これを読む者が
教師として走るためにと이유로です. 판에 똑똑히 새겨서 누구든지 달려가면서 읽을 수 있게 하여라. この見言葉が 타다시 히토와 소노 신고によって 이키로 です. 선생, このことをもう一度読んでください。はい。正しい、예. 正しい人はその信仰によって生きる。 의인은 믿음으로 산다. 아멘. 고레와 로마 비토에의 태감이 1章 17節, 가라데아 비토에의 태감이 3章 11節, 헤브로 비토에의 태감이 10章 38節で それぞれ 引用されています。そしてヨハネの福音書3章36節ではこれを次のように具体的に表現しています。先生よろしくお願いします。はい。御子を信じる者は永遠の命を持つが、御子に聞き従わない者は命を見ることがなく、神の怒りがその上にとどまる。 아들을 믿는 사람에게는 영생이 있다. 아들에게 순종하지 않는 사람은 생명을 얻지 못하고 도리어 하나님의 진노를 산다. 아멘. 마르틴 루타노 노마비토에노 테가미 1章 17節で この御言葉を出会い、救いにおいて絶対的に必要なのはただ信仰です。あることを悟りました。私たちがただ信仰において誤解してはならない点があります。それは信仰には行いが伴うということです。もちろん行いが救いないの上限ではありません。しかし信仰を持つ人はそれにふさわしに行いによって生きます。2章4節で後半で、ただし人はその信仰によって生きると言われています。의인은 믿음으로 말미암아 산다. 바울은 私たちの生きてもっと重要なのはイエス・キリストを信じて神様に従うことだと語ります。信仰によって生きるとは神様を信じるなら、当然神様が語られた御言葉通りに生きることを意味します。出エジプト記をご覧ください。神様が人々に信仰を与えられたのが先でしょうか、それとも立法を与えられるかは先でしょうか。出エジプトの前にはエジプトに対する10の災いの裁きがありました。この時、神様はその裁きを通してイスラエルとエジプトの人々にご自分がどのようにお方であるかを知らせると言われました。その裁きが起こる前に神様は次のように語られます。先生よろしくお願いします。はい。私が手をエジプトの上に伸ばし、イスラエル人を彼らの真ん中から連れ出すとき、エジプトは私が主であることを知るようになる。 내가 손을 들어 이집트를 치고 그들 가운데서 이스라엘 자손을 이끌어낼 때에 이집트 사람들은 내가 주님임을 알게 될 것이다. 사바케의途中でもこの御言葉が語られています。これを通して神様はイスラエルの民の心の中に信仰を与えられたのです。すべての信じる者はまず信仰を与えられました。しかし信仰を与えるだけで終わらず、神様は私たちがどのように生きるべきかを一つ一つ教えてくださいます。旧約聖書ではそれを立法を通して与えられました。新約聖書では聖霊によってそのすべてが行われます。神、御霊の実を結ぶすべての家庭の中で私たちが神様のうちにあって神様の民として生きるよう導いてくださいます。ガラティア
人への手紙5章22節、23節で、御霊の心の身を扱う前に、世で世で楽しまれるすべての肉の行いが語られます。それは、不淫行、汚れ、公職、偶像礼拝、魔術、敵、争い、そねみ、憤り、党発心、分裂、分派、妬み、命令、有用です。有用なことです。パウロははっきり語ります。これらのことを捨てなければ、神の御国を受け継ぐことはできないとおっしゃいました。神様の御言葉通り、聖霊の導きによって生きることが信仰によって生きるということです。ハバクク3章2節で、韓国で聖書ではリバイバル、この年のうちにそれを繰り返してください。日本語の聖書でこのように書かれています。ここで言うリバイブルとは、私たちが知っているような教会の成長という意味ではありません。神様よ、私たちを生かせてくださいという意味です。神様の恵みが再び起こることを祈ったのです。神様は実際に暗い時代にそのような恵みを与えてくださいました。先に述べたルターの時代も同じです。悪魔はその時代を見て、もう聖書はなくなるだろうと思っていた時代に、神様は聖書を与えられました。悪魔は人々が信仰ではなく、行いによって救われだろうと思っていたその時代に、神様は恵みを与え、人々に信仰を与えられました。その信仰の中で、神様が望まれる生き方をする生徒の皆さんとなることを願います。そのような生徒たちの賛美がハバクク書3章です。先生、よろしくお願いします。はい。その時、イチジクの木は花を咲かせず、ブドウの木は実を実らせず、オリーブの木も実りがなく、畑は食物を出さない。羊は囲いから絶え、牛は牛舎にいなくなる。しかし、私は主にあって喜び勇み、私の救いの神にあって喜ぼう。 아멘. 무화과 나무에 과일이 없고 포도나무에 열매가 없을지라도 올리브나무에서 딸 것이 없고 밭에서 거둬들일 것이 없을지라도 우리의 양이 없고 외양간에 소가 없을지라도 나는 주님 안에서 즐거워하련다. 나를 구원하신 하나님 앞에서 기뻐하련다. 私は主にあって喜び、私の救いの神にあって喜ぼう。 아멘. 하박국의 ように信仰の祈りと感謝の賛美が満ち溢れる生となられることを願います。アメン。アメン。私たちの信仰の根源なる主イエス・キリスト恵みと神の愛と聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生と共にありますように。アメン。アメン。